これがあなたのアナザースカイ。疲れた。あ、どうやんだっけこれ。違うな。おお、一発でいった。こっからだよね、正直。もう一回行こう。一回だけ行こう。行きます。ここまでは百発百中。ふーってやってなきゃダメじゃない。そしたらもうすでに。これ使うのはスイッチさ。あ、それあんの？おー、いいじゃんいいじゃん。下の日来てますよ。それだよ。お、いい感じ。酸素って大事なんだなってわかるよね。大人の階段の上君の前シンデレラさ、幸せは誰かがきっと運んでくれると信じていた。これもしかして初めて成功したんじゃねえか。アリの助言があったからだよ。おめでとう。成功したわ。これ記念日だ。取れてっかな、ちゃんと。今日は記念日。うん、映ってたよ。ちゃんといい感じで。焚き火記念日。焚き火記念日。いやーでもストーブもあるもんね、うちらには。では初めての。アリ映ってる？映ってないかも。じゃあいいや。なんつうんだ、オイルランタンっつうのかこれ。おいらんね。オイランじゃ意味変わってきちゃうよ。ちょっとあ、こうか。お、ついた。簡単だな。火だらけ。ファイヤーゾーンだね。あ、いいじゃん。夜ご飯になっちゃう。ねえ、やめてくんない？ほら。よいしょ。はんぺんピザね。実食。その前に。いただきます。うん。うまい。うまっ。ね。これうまいわ。うまい。朝ごはんにもいいかも。
ピザ味って本当美味しいな。うまっ。うまい。これ結構ボリュームあるよね、今ね、はんぺんふわふわの、あれなのに。うまい。最後。最後。ご飯できましたね。ステーキとネギトロ丼いただきます。どう？味がしない。お湯。醤油めっちゃ入れたで。各自じゃあ塩など入れましょう。あ、鶏ガラスープの素もめっちゃ入れた。するっちゃするかも。素材のうち楽しんでこう。ここ良かった。海の方でちょっともう一回泊まりたい。
様でした。これ飲んだやつ。映ってないよ。全然。いいんだよ、全部映んなくて。いや、全くだもん。全くとは。これすごいね、ここ、本当に。